そっうんうんじゃあして上にいるはず上にいるはず兄ちゃんに電話してみた。いや、兄ちゃん自身に電話する。お店にいた。お店にいて。ルイとは違った意味で。ルイと全然性格違うこいつ。いろん和と洋でも違うしさ、女子とオスでも違う。性格が真逆か。